はい、千斗くん。おはようございます。おはようございます。今日はどんなカスタムですか？今日ははい。これおい。なんか見たことあるって人も。これはもう2年ぐらい前にそうですね。ハンドル交換した車体ですよね。そうです。このハンドルをつけましょうっていう動画。懐かしい。2年経つんですね。ね。やった車体で。ファビオズチェストとかつけたようなついてたような気がするんですけど、カゴスタイルカゴスタイルになって、でもおおむね2年間結構同じスタイルで乗ってくれてたみたいで、はい、それをガラッと今回はこの後ろに見えてるんですけど、これですね。それは出ました。クラストカーゴフォーク。みんなの憧れカーゴフォーク。これをつけようという。面白そうですね。じゃあちょっとこの大きなカゴついてるけどこれじゃ足りなかったみたいな感じですかね。そうなんですよ。っていうのも、はい、オーナーさんはワンちゃんをお迎えになったみたいで、なるほど。中型犬ぐらいかな。いいですね。はい、それをその子を乗せようっていうのでカーゴフォークできるってなって、じゃあやっていきましょう。はい。もうホイールは組んであるんで、はい、これ今仮のなんか別の僕のチャリのホイールついてる。カーゴフォークをつけるための条件というか、こういうチャリにはつけれるけどこういうチャリにはつけれないとかってあるんかな。ざっくり言うと、こういう 650B の自転車、クロスバイク系とか、700C のクロスバイク、多くのクロスバイクとかにはだいたいつくっていう。26インチのマウンテンバイク、オールドマウンテン系もまあ大丈夫って感じですね。細かく言うとなんかフォークの長さとかが420ミリぐらいだったかな。ここから肩下っていうんですけど、多少違ってもつけれたりするので、細かくはご相談くださいという感じですけど、大丈夫でしょうか。ここがあとあれか、オーバーサイズか1インチのアヘッドタイプの。そうですね。ほとんど大体そうですよね。カーゴフォーク化するにあたって他にいるものとかあるんですかね。20インチホイールここにも用意されてるんですけど、これは絶対別途用意必要ってことですよね。そうですね。このお客様はハブを大きいホイールから抜いて、ハブ生かしでリムとタイヤを新しくした。もともとのこのハブ部分は再利用しながら外の輪っかだけ小さいのに変えてるっていうことで、これもじゃあ無駄なくというか。そうですね。とりあえず一旦戻すことは、大きいホイールに戻すのはそんなに想定せずで、こんなねいいハブ使ってくれてたら、そうですね、そういうことしてもらった方がいいですもんね。はい。いるもの、ヘッドセットとかはもちろんそのまま使います。で、このストラグラーの場合は、次のフォークにも対応するブレーキがポストマウントディスクブレーキついてるんで、ブレーキ買う必要はないです。ブレーキタイプもものによっては変わるんで、そうですね、もしかしたら追加になることもある。そうですそうです。例えばなんかスチームローラーみたいなキャリパーブレーキの自転車だったら、キャリパーブレーキは次のフォーク、カーゴフォークにはつかないんで、ディスクブレーキにしてもらったり、V ブレーキにしてもらったり、このカーゴフォークはリムブレーキ、ディスクブレーキ対応なんで、リムに対する V ブレーキかこのディスクブレーキ、ポストマウント2つの台座はあるってことですね。そうです。なんで割とさすがですよね。キャリパーだけは無理ってことですよね。そんぐらいですよね。キャリパーの自転車だけ交換必要で、感知もダメか。そうか。感知ブレーキもちょっと V ブレーキ化してもらった方がいいかもしれないですね。で、そうだ。ハンドルもなるほど戻るんですよ。これあれですよね。以前そうです。このドロップからこれからこっちに交換したハンドルをまた戻すっていう形ですね。はい。なるほど。っていうのも、その20インチホイールになると、結構接地感が減るんで、あんまりこう手前に戻ってるハンドルだとちょっと不安定になっちゃうかもねっていうので、少しこう抑えて乗れるような。若干、ハンドル側に体重乗せて押さえつけれる感じってこと。そうですね。っていうのにしてみようか、戻そうかっていうので、見た目的にもタオルラックバーと、カーゴフォークっていうのが結構面白いんじゃないかなっていうので、意外とその組み合わせって初ぐらいなんかな。ブルーラグであったかな。ブルーラグあんま
いても1、2台、ね、あんま見覚えがないからちょっと楽しみですね。そうそれ僕も見たいっていうのもあってちょっと実験的にというか小田さんこれ持ってるの知ってたからなるほど、あれ持ってきてくださいよって言っていいですね、面白い。で以前外した時にあれですよね、ケーブル類とか全部つけたまま外してるんでかなり簡単に戻せますよっていうようなこともあったっていうのもありました。ありますね。いいですよね、こういういいですよね。久しぶりにまた無駄なく使うっていうのは、ストラグラーってちなみにフォーク長さって覚えてる？覚えてないですね。380ちょい推奨よりちょい短めのフォークに対して400推奨入れるんでちょっと上がるってことですかね。上がるかな。若干上がった方があれよね、カゴが前のめりにならないからいい説もありますよね。なんか長いフォークに対して短いフォーク入れる方がまあへんてこな見た目にはなりやすいですよね。こうつんのめった感じになるみたいな、そうまだこっちの方が完成した時の見た目のバランスは良さそうという。そうですね。長いフォークってことはMTB っぽいのとかだとそんぐらいしかあんまないですよね。例えばまあトロールとかああいうマウンテンバイクサスフォークっぽいフォークの長さの、そもそものフォークの方が長いことが多いんで、そうですね、短いカーゴフォーク入れるとちょっと前下がりになる可能性があるみたいな。そうですそうです。まあでも多少は誤差範囲なんで大丈夫ですけどね。ですね。ハンドルが外れまして、あれか、はい、カーゴフォークはクイックですね。クイックです。はい。だからこういうこっちは今ちょっと仮付けだったんでスルーの車輪ついてましたけど、まあストラグラーの9は、クイックですね。そうですね。新ストラグラーになるとあれスルーでしたもんね。あ、そうですね。まあなんで、まあでも別に関係ないっちゃ関係ないのか。幅は一緒なんで、例えば新ストラグラーとかで、スルーハブ使っててもスルーハブを中にアダプターみたいなやつだけ入れれば使えます。なるほど。はい。まあどっちみち20インチに変えるか新調しないとダメですもんね、前輪は。そうですね。スボットね。こういう感じなんですね、自転車は。はい、ここがドンって取れるんだみたいな。で、これを抜きたいですね。あ、なるほど。クラウンレース。クラウンレースという、ヘッドパーツのベアリング受ける部分ですね。そうですね。ここは、取り除いて移植すると。はい。これはヘッドパーツに付属する部品ってことですもんね。そうですね。あんまりいないと思うんですけど、またすぐ入れ替えたいみたいな人はこれをもう一個、別途ここだけ用意してのもありかな。両方につけとくっていうのもありっていう。そうですね。確かに。自分がそういう風に使うならそうしちゃうかも。確かに、まあ、自分でポンポンね、これ抜けないんでね、結構大変。買い替え差し替えできる人だったら両方つけといた方が早いですもんね。そうですね。これは確かに超専用工具。自宅では絶対できない。ねえ、まあ傷だらけになってもいい人は無理やりマイナスドライバーとかタガネとかで叩いて外しちゃうんですけどね。ここもだから圧入っていうちょっと窮屈なところにグッと入れる装着方法なんで抜くのが大変という場所ですね。はい。サブちゃんもね今カーゴフォークメインバイクで、もう毎日乗ってますね。まあ荷物ある人の話の前提になっちゃいますけど、一回使うとね、あれがないともう生活が成り立たなくなる。楽なんですよね、荷物積むっていう意味では。もうドンですもんね。ドンで、何でも気にせず乗せれて、やっぱ重心低いんで、フラフラしにくいから
普通の 700C とかの自転車にカゴ乗っけてそこに荷物を置くより全然楽なんですよね。だからまあ本当ワンちゃんとかね乗せられるっていう予定で今回はカスタムですけど、絶対その方が安定するしワンちゃんも心地よさそう。ちょっとビビリなワンちゃんって言ってたような覚えが、ね、警戒心強いみたいな。なんかワンちゃんによってはカゴ怖がる子がいるとかってたまに聞きますよね。これが超専用工具クラウンレースリムーバー。クラウンレースリムーバー、名前がかっこいい。ちょっと爪になってて引っ掛けて引き上げていくみたいな感じですかね、構造としては。でこれでネジで引き上げていくって感じですね。はい、浮いてきてますかね。あ、浮いてきてる。おお、あ、行きましたね。出ました。おお、これがクラウンレース。こういうパーツがヘッドパーツについております。もう無傷で外れました。これをちな叩いて。みにどこのヘッドでした？これフィルットですね。丈夫そうやもんね。ステンレスの。すごい丈夫そう。ここにフィルって入ってますね。これを外しておいて、ブレーキは使えるんで外すと。そうですね。これを入れていくと。外したクラウンレースを新しいフォークに入れると、はい、いうことですね。で下処理しますと。ね、ここはフェイス出しというか、そうですね、面をきれいにする作業ですね。はい。塗装やちょっと水平出てない部分を削るみたいな。そうですね。はい。これをすることによってより滑らかにヘッドセットが、はい、ピタッときて回ってくれると、まあ、寿命も気持ち長くなるかもなみたいな感じで綺麗です。はい。入ったような音がしたな今。はい、あ、入った。はい、ピシッと。さすがフィルって感じの、精度ピチピチな、見えないとこにあるフィル。ベアリングがヘッドパーツのセットで上下に入ってるやつね。そうですね、カートリッジベアリングみたいな。これがやっぱりね、ちょっと値段差が出る場所でもあるんで。そうですね、もうあまりにも安いやつだともうこういうカートリッジになってなくて、玉がいきなり出てくるみたいな感じのやつね。一応この下側は結構ホコリが、土とかね溜まってくるので、こういう機械でもないとなかなか開けないですね。確かにそうですね。だからお掃除しつつ、はい、よく見る感じになってきた。ステムつけたらとりあえず落ちなくなるので、はい、こいつ今回からね、ここにクラストのロゴが、そうですね、これちょっとかわいいニューモデルはロゴが入ります。ちょっと塗装が厚いですね。はい、これまあね、ちょっと類似品というか、そうらしいですよね。そういうものも出回っているようで、一応対策でっていうことらしいんですけど、シンプルにロゴある方が可愛いですね。完全にクラストがオリジナルだと思うんで、似たようなもので間違えないようにお願いします一回着地します。はい。ああ、どうでしょう。いいですね。なりましたね、もう。いいかっこいい。全然バランスいい。めちゃめちゃ。今ちょっとね、このスタンド分後ろが上がってるんですけど、大丈夫そうな感じ。はい、かっこいい。嬉しいな、やっぱカーゴフォーク。
実は本当僕日本にちゃんと入ってくるようになって結構早い段階でつけましたね。イエティカラーの、いやその前の GT カラーコラムってやつ、まあ、見た目だけですね。僕の場合特にこれといって大荷物あるとか用途はなかったけど使ってみたかったみたいなこの見た目にしたかったっていう単純にそれだけでもね、こう満足度上がるというクラストって感じですもんね、これやると。この見た目に憧れてやりましたね。まあ、今も実は別のフレームに持ってますもんね。その GT カラーコラム、あれもなかなかかっこよかったですけど、それがなんかフレームダメになったんで、次はさらにロングホールトラッカーに乗せ替わって、で今クラストさらにボンボラずっと同じフォークを使います。そうですそうです。いいですね。やっぱ丈夫だし、まあ壊れるとかはね、よっぽどコラム短く切っちゃったとかじゃなければ確かに確かにずっと使えますね。これがだからコラムが最初はぐんと長いんでですね、フレームとかポジションによってある程度はカットすると。そうです。低すぎることはなさそう。はい。だいたいサドルとハンドルがそうですね、一緒ぐらいですね。ほぼ一緒ぐらいの。良さそう。いいですね。はい。いい違和感ですね。あんまり見たことない。おお、すごい。ね、面白い形になった。ここにね、カゴが乗ると、なんかこの空間がね、今空いてるんで、ビシッとくるかなと。良さげですね。乗ってみたいわ、それ。どうなるんやろ。でもやっぱ本当ね、タオルラックってフラットバーぐらい抑え効くから、多分破綻しなそうっていうイメージはあるけど、さっきのこういうオルソバーだとだいぶこう後ろ重心で前輪に対する荷重が少ないんで結構バランス取りづらい、フラフラするみたいな。あんまりね小径バイクでもこんなハンドルつけないと思うんですけど、前輪部分だけ小径バイクになるような、乗り味の変化なんで、やっぱちょっと抑えたいなっていう。でさらに荷物も積んだりするとね、ちょっと確かにそうですね。この状態で結構重いとだいぶこの辺が疲れると思いますね。僕もやっぱちょっと前荷重にしてますね、カーゴは。それは昔から僕の自転車でもそうですけど、基本ライザーとかフラットバーをおすすめはしてて、でもこのハンドルをお持ちだったんで、それやりたいなっていう僕の乗ってみたいわ。ちょっと実験的な要素もお客様と相談しながらやらせていただいてます。そうですね。こういうのね、面白興味持ってくれてやってくださるの本当ありがたいですよね。20ミリぐらいちょい上げてみたら、これでもいいかもしれないですね。ちょっと上げて振ろうかなと思います。少し残し目でじゃあ置いとく感じかな。そうですね。フォーク変わって多分その分1センチとかもうすでに上がってるけど、さらに2センチぐらい上げる感じの方が前見やすいかなみたいな。確かに。ここにあとは最後バスケットを乗せたら完成って感じですね。ではバスケット乗っけてみましょう。ワンちゃん乗せるなら基本これそれが定番ですね。これが定番。この深い高さがある程度あるんで飛び出したりしにくい。そうですね。
のとワイヤーカゴっていうスタイルもあるって感じです、僕はちなみにこっちを使ってるんですね。横幅が大きくて僕の荷物的にはこっちの方が積みやすいんで、1個だけちょっと僕使ってて完全に寄せてつけちゃうとこのヘッドチューブにカゴが当たったりするんですね。でここ荷物で押さえつけられたりするとガツガツ当たってここが削れるっていうのがあるんで、つける時に僕はちょっとだけ離してこうやって、でこの辺タイラップとかで動かないように固定して、ここに当ての何か入れて後ろにギュッて寄せるとか、だからちょっとそこだけ工夫した方がいいなっていうのが僕のレビューです。こいつの注意点は結構風を吸うんで走ってて抵抗は激しめだなって僕は思います。風が強いと振られちゃうこともある。そうです。普通に風ない日でもやっぱこの分風押して走るんでちょっと風の抜けが悪いということで、これちょっと参考に持ってきましたけど、今回ワンちゃんなんでそうですね、ミルクレートの方がいいでしょうという感じですね。ブルーがいいっていうお話だったと思うんで、可愛いです。似合っている。いいですね。やっぱこう空間が埋まってバランスが良くなりました。フレームがねシルバーとブラックでシンプルなんで、この状態だと何でも合いますね。本当に広いなタオルラック、全然余裕ですね。でこっちの手元も全然スペースあるんで握れる、確かにここの戻りがねタオルラックって特徴的ですけど隙間空きますもんね、こういうのをつけるの最後カゴ回してハンドルの高さ決める方がいいですね。確かにここがコラム切りすぎてると低くなってカゴと干渉しちゃう可能性もあるので、そうですね、この辺も一応ちょっと経験からくるいいバランスが取れてたってあんま握らないと思うんですけどこの辺ね、一応このぐらいの方がいいですね。確かに。はい、ありがとうございます。じゃあこれで一旦完成ということで、よろしいですか？大丈夫です。完璧です。ありがとうございました。いいですね。